10万人登録おめでとうございます。なんだろうこれは。なんでしょう。なんでしょう。重いですか。ちょっとどうでしょう。触ってみますか。めっちゃキラキラしてる。私を映すんですか。はい、あ、いいですよ。なんか私ケンモさんと出会ってもう約1年ぐらいじゃないですか。最初会った時の印象ってどんな感じでした。最初はそうですね、まあいろいろあったじゃないですか。あのやる気の波だとか、まあ、いろいろ大変なこともあったと思うんですけど、まあやっと一番最初に約束した10万人登録者の記念の再生ボタンがお渡しできたので、私たちもすごく嬉しいですね。さっき動画に出てたケンモさん、彼は Google の社員さんなんですよ。初めてお会いしたのが去年の夏、私が YouTube ネクストアップに選抜された時で、ある特定の YouTuber は Google の会社からチャンネルにマネージャーがつくんですよ。で、事務所とは別にまたケンモさんこうやってついてくださって、でカノンさんのチャンネルもっとみんなに見てもらいたいですねみたいな感じでいろいろサポートしていただいてたんです。でケンモさんは私と年も近いし、で実は、まあ、公表されてるけど彼はゲイなんですよ。ケンモさんの恋愛とかも私ね、いろいろ聞いたりしてて、まあ、ちょこちょこプライベートでも遊ぶような仲なんです。毎月こうやってカノンさんのチャンネルどうやったら伸びますかねって。だってカノンさんトレンドあんまり意識した動画出さないから新規獲得できてないじゃないですかみたいな、なんかそういう話もしたりとかいろいろあって、そう、実はキットさんとカズエちゃんはケンモさんがつなげてくださったんですよ。カノンさんちょっと夜歌舞伎町来れますか。歌舞伎町なんかあんのかなと思って、指定の場所行ったら学校へ行こうっていう韓国料理屋さんで入ったらカズエちゃんとキットさんいるの。そこで初めましてって言ってみんなでチャプチェとかねチーズタクラビ食べて仲良くなったんです。もうそっからこういう YouTuber の輪が増えていって、少しずつ少しずつだけどチャンネル登録者数が増えて、去年の夏1万8000人かな、ケンモさんと会った時は。そう、これ僕がカノンさんに銀の盾を渡しますからって言ってくださったんですよ。あの時の言葉すごい忘れられなくて、で本当になんかね本当にこうやって渡してくれると思ってなかったから、嬉しいですね。私のチャンネルってそんなにみんなに受け入れられるような感じのチャンネルじゃないから、細く狭く長くみたいな感じで、でもこうやって見てくださる方がね、もう今15万人いますけど、ありがたいですよ本当に。やべえ、今からまた出かけなきゃいけないのに、これからも応援していただけると、嬉しい。っていう感じですかね、今回は。泣いてんじゃねえやーって言わないでね、今回は。飾ります、今度どっかに。次の動画見たとき、見てみてください。という、青吉の顔面土砂崩れ。動画でした。もしこれからも青吉を応援してくださるよっていう方は、もうダメな言葉おかしい、グッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。 Twitter や Instagram も最近バシバシ更新してますので、そちらもぜひご覧ください。また次の動画でお会いしましょう。